き側315号新潟越後湯沢行き19番線10時22分。北陸新幹線白鷹559号金沢行き19番線10時38分。東北新幹線はやぶさ小町15号新函館北東秋田行き20番線10時26分。やまびこ47号盛岡行き20番線10時42分の連絡です。高崎線下り普通列車の高崎行きは5番